皆様こんにちは。宇治原実です。世界に誇る日本人の心、副題として日本人こそ聖書の民だったというテーマで皆様とご一緒に考えたいと思います。本日は3月6日土曜日第26回目です。テーマは東京裁判その14回目、マッカーサー証言3回目になります。テーマは図らずも語った戦争の虚しさです。本日のテーマはマッカーサーが意図して語ったというより話の流れで語ったという方が正しいのです。彼は米国軍事合同委員会に呼ばれ、トルーマン大統領による彼の解任について釈明しました。その主要なテーマは朝鮮戦争における中国の問題です。その中で図らずも語ったのが、日本の戦争は自衛のためであった。そして米国の戦う相手は日本ではなかったということでした。マッカーサーは米国民から圧倒的な支持を得ていました。何十万の市民が熱狂的に彼を迎え、議会の演説では拍手が鳴りやまず、何度も演説をやめたほどでした。彼は米国軍人としての任務を終えました。老兵は死なず、ただ去りゆくのみ。しかし次期共和党大統領候補として出馬する意欲に満ちていました。共和党からの出馬要請もありました。また自分を解任したライバルの民主党トルーマン大統領をここで非難し、大統領選を優位に戦いたいという思惑もありました。そんな中で彼自身の戦争の成果を否定する発言などありえません。ですから彼が述べた2つの言葉は日本を弁護しようとして語ったわけではないと思います。自分の成果を誇示するための演説でした。また自分を罷免したトルーマン大統領の共産主義に対する軍事的無能さを示す機会でもありました。日本こそ共産主義に対するアジアの防波堤であったこと、その日本を叩いたことが米国の軍事戦略として大きな誤りを犯したことに気づいたのです。共産主義の脅威を説明する流れで出てきた話です。しかしこの発言のもたらす影響までは思いもよらなかったのでしょうか。日本を戦争に駆り立った動機は大部分が安全保障上の必要に迫られてのことだった。彼の発言に会場はどよめきました。日本は侵略国家ではなく自衛のためにアメリカと戦争したと言っているのです。このことは侵略国家日本を打ち負かしたアメリカの正義の戦いというアメリカの大義を損なうものでした。同時に対日占領政策と東京裁判の正当性を否定するものであったと取られました。この発言は大統領選を優位に戦おうとして彼を呼んだ共和党から大反発を食らいました。以後彼の人気は急速に衰え、大統領の夢は消えました。彼の部下であったアイゼンハワーが彼に代わり同じ共和党の大統領候補として出馬、トルーマンを抑え選出されたのです。マッカーサーが図らずも語った日本の戦争は自衛のためだったという言葉は大統領選を目指す彼にとって命取りとなりました。同時にアメリカ国民に対して日米戦争が果たして正しかったのかという途方もない大きな問いかけをしたのです。聴衆は失望し、共和党員の大反発を食らいました。自分たちは正義の戦いをしたと疑わなかったからです。人類史上最も残酷な原爆の投下すら正しい選択だとアメリカ国民は自分に言い聞かせてきました。しかし立ち止まって果たしてそうであったのかと問うてみることがどれほど重要なことであったでしょうか。アメリカこそユダヤ人ホロコーストを図ったナチスと同様の犯罪を犯したのです。米国の現代史でこの時ほど歴史の転換点は
またとなかったのではないでしょうか。以後、アメリカの歴史は無意味で不毛の戦争の連続であったと私は思います。中東ではイランのパールビ国王を支持、中東の同盟国とし、アメリカの利権確保を目論みました。しかし一転、彼を捨てました。今やイランは中東で最も反米国となりました。イラクではサダム・フセインを押し、石油の利権を確保しようとしました。しかしアメリカは彼を裏切り捕らえました。フセインはイラク軍に処刑されました。アフガニスタンではビンラディンを育てましたが、やがて彼はアメリカに牙を向き、9.11事件を起こしたと言われています。アメリカは彼を探し出し、ついに殺しました。これで平和が来るかのように誇らしく世界に宣伝しました。しかし世界はその虚しさに気づいていました。ベトナムでは共産主義からアジアを守るという理由で戦争を始めました。1964年、自国艦船への魚雷攻撃に対する報復と称して、アメリカが北ベトナムを爆撃、ベトナム戦争へ突き進みました。ところが4年後、時の大統領ジョンソンと対立して辞任したマクナラマ国務長官は、このトンキンワ事件がアメリカのでっち上げであったことを告白しました。当時、北ベトナムは魚雷艇を所有していなかったこと、また大統領が議会に提出した開戦決議文の原案は、事件前にあらかじめ作成されたものであったことを明らかにしました。アメリカはこのような策略を繰り返してきたのです。以後、アメリカは泥沼の戦争に引き込まれ、ついに失意のうちに撤退しました。この戦争でアメリカは深く傷ついたのです。無意味な人殺しは兵士の精神さえ蝕みました。薬物中毒で米国兵は苦しんだのです。この間、世界中で反米運動が巻き起こります。果たしてアメリカは正義の戦いをしているのか。この反戦運動の背後に共産勢力が働いていたのは当然のことです。ある人たちは正しい良心を捨て、信仰の破線に遭いました。新約聖書テモテ第2の手紙1章19節。聖書の理念から建国したはずが、ある時から正しい良心を捨てたのです。アメリカ人自身がどこに向かっているのかわからなくなっています。思えば、日本が真珠湾攻撃を仕掛け、大東亜戦争が始まりました。その原因は、アメリカが日本に対し、ABC で包囲網を敷いたからでした。日本が真珠湾攻撃をするのを待ちかねていました。戦いの主力は空母に移っており、これを全て避難させていました。そこに置かれていた軍艦は、当時としては時代遅れでした。日本軍が真珠湾攻撃をすることを以前から察知していたのです。リメンバー・パールハーバーは、戦争を嫌うアメリカ国民を一つにし、米国をアジアと欧州に向かわせるため、綿密に仕組まれたものでした。この時、英国のチャーチル首相は、これで戦争に勝ったと喜んだのです。ドイツに苦戦を強いられていた英国は、どうしてもアメリカの参戦が必要でした。日本の攻撃は、米国に口実を与えたのです。すべては仕組まれていました。日本はその藁に飛び込んでしまったのです。これがアメリカの戦争の歴史です。これらを振り返るとき、図らずもマッカーサーが語った。日本の戦争は自衛のためであった。また米国の戦う相手は日本ではなかった。という言葉は、神がアメリカ国民に突きつけられた問いかけではなかったでしょうか。日本は初めからアメリカとの戦争を望んでいませんでした。アメリカが大好きでした。やむにやまれず起こした戦争でした。米国はハワイを軍事拠点とし、サイパン、フィリピンを通って日本本土を攻める計画でした。真珠湾を攻撃した理由は、どうしてもこの軍事拠点を攻撃し、米国の
日本本土攻撃を遅らせるためでした。もとより日本は米国本土を攻撃する意思はありませんでした。インドネシアの石油を確保さえすればよかったのです。オランダはここを植民地とし、日本への供給を拒否したのでした。私たちは自分が正しいと思い込むと、それを非難する相手を攻撃したくなります。しかし、はたと立ち止まって、私は間違っていないだろうか、と問うてみる勇気が必要です。この時、マッカーサーの言う通り、日米戦争は間違っていた。アメリカにとって真のパートナーである日本を攻撃すべきではなかったと、もしアメリカが気がついていたなら、以後の数々の戦争は避けられたかもしれません。すると世界の歴史は全く変わっていたことでしょう。表向きはアメリカの正義を振りかざしても、戦争ほどに儲かる商売はない。その本心は欲にまみれています。ソ連や中国を西側諸国が非難します。しかし、欧米諸国も長年植民地政策を進め、侵略国家ではなかったかと問いたいのです。世界の歴史を見るとき、力こそ正義。ローマ時代と現代は何も変わっていません。トランプ大統領が世界から支持される理由は、在任中一度も戦争を起こさず、米兵を戦場から撤退させました。また中東では最も困難な和平を締結させました。彼は平和に向けて大きく舵を切ったのです。ノーベル平和賞にノミネートされました。平和を作る者は幸いですと聖書にあります。ここで聖書の一節をご紹介いたします。2000年前、初代教会の時代です。十二使徒の中の一人、ヤコブの言葉です。私の兄弟たち、多くの者が教師になってはいけません。ご承知のように、私たち教師は格別厳しい裁きを受けるんです。私たちは皆多くの点で失敗をするものです。もし言葉で失敗をしない人がいたら、その人は体全体も立派に制御できる完全な人です。新約聖書ヤコブの手紙3章。十二使徒の一人、ヤコブは初代教会の柱として多くの人から尊敬を受けていました。その理由は、反対意見に謙虚に耳を傾ける姿勢、もしや誤っているかもしれないという柔軟さ、そして誤りに気づいたとき、直ちに正す勇気を持つ人だったからでした。彼は教師として多くの人に語る責任の大きさを説きました。そして、私たちは皆多くの点で失敗をするものですと、経験からにじみ出た告白をしています。初代教会は弟子ペテロのリーダーシップが目立ちます。しかし常に健全さが保たれたのは、このヤコブのような知恵と配慮を備えた人々が支えたからでした。エルサレムで重要な会議がありました。激しい議論が交わされ、溝は深まるばかりでした。最後にこのヤコブが静かに語りました。私の考えでは、彼の知恵の言葉に一度沈黙したのです。力で抑えたのではありません。深く心に届いたのです。こうして一致は保たれ、危機を回避したのです。日本という世界最古の皇室を持つ国が今日まで守られてきた背景に、天皇の存在がありました。その姿勢は君臨すれども統治せず、その一つ、大東亜戦争の終結について御前会議でのことです。戦争終結派と継続派に分かれていました。結論が出ず、最後の決断を求められたとき、天皇のご英断は全てのものを納得させられました。ソ連が参戦すれば国は分割される。戦後の復興に国民が一つとなることが大切である。戦争を終結すると対局に立ち、大きな分岐点で
民族の方向を指し示すことのできる天皇がおられました。今日まで国は統一を保ち、世界から尊敬され、平和を保つことができました。高度な政治判断が国民を救ったのです。私たちには忘れてはならない。どうしても語り継がなければならないことがあると思います。それは戦争の悲惨さだけではなく、日本人としての誇りではないでしょうか。世界に感動を与えた日本人の素晴らしさは、天皇のご英断でした。それではお知らせです。次回27回目、3月13日土曜日です。毎週土曜日の予定です。東京裁判その15回目になります。東条英機の証言その1回目です。テーマは、日本の戦争は自衛のためであった。よろしければチャンネル登録、ご感想いただければ嬉しいです。本日もご視聴いただき誠にありがとうございました。